バッサーが仲間にいる。あれ？本当だ。本人だからな。すごいよな、COD。本人だからな。かっこ本物っていうのがもう。かっこ本物シリーズ。前にも言っただろう、本物じゃなくてカッコ公式とかオフィシャルにした方がいいって。ブルフロックです。ブルフロック今使ってるこの水鉄砲みたいな武器です。 FFAR 何それ。知らんねえ。ブルドッグ、俺私も中国製だろ。え、俺 MK ウルトラ計画かけられたからね、記憶失ってるんだよね。何言ってんだかさっぱりわかんない。 FFAR って何だろう。渡部公衆 F F なんで公衆なんでで、ね、それ博物笑い。まあキュービーセット。俺マップ一周してきたのに敵と合わなかったんだが。そんなことない。今あった。今あった。リスポーンしてるところが見えた。ああ、FFAR1 のレベル15よくまで終われません。レベルを上げるんじゃなくて FFAR が終わってるのでもう使うことはない。あ、待って、 DMR14 今2発キルした、遠距離。マジ？ヘッドか。英語のライフを思い出すんだ。なんて書いてある？ FFAR だろ。もうあのいてつく氷張りに洗脳してくるやん、 FFAR で。いてつくなんだっけ。いてつく、いてつく、あ、もう忘れたわ。 BO3 の話もう分かんないんだけど。ハッシュタグ FFAR 目を覚ますんだ。ダブルファッキンアサルトライフルの話はもうやめようぜ。ダブルファッキン、ダブルファッキン。そこには FFAR だろう。いや、俺たちには FFAR がある。 NG ワードにするぞこの野郎。NG ワードにF から始まる言葉解くぞ絶対。なんかいろいろ支障が出そう。 FFAR こそが神なのだ。ないです。 イントネーションが神なんだよ。棒読みのくせにはっきり喋ってる。あーはー、あれこれしゃがみで回避できなかったっけ。そういえば FFAR 弱体化されましたね。逆だろう。それは逆だろう。強くしないとダメだろう。ジャフザーデイですね。感染したな。わら。感染した。 AUG 強くね。何 AUG 使ってんの。いやいや、あの AUG に負け、AUG に負けた。勘違いすんなよ。勘違いすんなよ。つかこのマップロングレンジ多いからブルフロック向いてないかな。最初から思ってた。威力がとても後退してる。遠距離。FFAR ウルトラ計画。薬を投与しろ、脳に直接か。違う、それはフロックじゃない。お前は FFAR を使ったんだ。ブルフロックじゃない。お前は早期購入特典の FFAR を使用したんだ。一回 A、使う？いや、大丈夫です。いや、大丈夫。ストーナー63もいいですね。ストーナーはそのうち使おうかな。うるさいうるさいうるさい。
もう前読みどっから撃たれてるかわかんない。ストーナー F、F、A、R。混ぜるな。ストーナオーストラリアのおじさん、うんくれ、が考えた銃指押し混ぜるな危険。F、F、A、R63、略して A、U、G、ストーカー F、F、A、R。Hostile counter spy plane established above。じゃあ AUG は実質 FFAR なのでは？ Your SAM turret has been destroyed. We have lost the lead. 実質。明日思い出すだろう。F F A R 逃れられぬカルマ F。カルマ F って。ムーの頃のサマスが懐かしい。あれで完璧じゃね？なあ！サマしてるな。F F A R。目を覚ますとそこに F F A R。なんで目覚めで F F A R を見ないかんの？目覚ました。悪夢じゃん。悪夢じゃん。輝いてたのに。寝ても覚めても F。寝ても覚めても。アウストラリアのウンクレが考えた軍、略して U。本当に FFAR まみれだよ。もうエイムが死んできたわ。 FFAR に毒されてる。うんくれ、わら。俺は正気だ。正気だ。正しくハウンクレではなく、これテストに出ます。マジっすか。めちゃくちゃ脅威教えてくれるよ。あぶねえ。お前は正気じゃない。取り戻せ。あの頃の F F A R。 悪夢だが現代社会で出ますか。ガチでデマからビビる。そんなこと言って F F A R。 現代社会で F A R って。おかしいだろ。ホスタイルセントリーツーレットアクティブ。エネミーエアパトロールインバウンド。F R A R 蹴るぞ。蹴るぞ。 F おこやん。わらわら。あれこのまんまのタイトルで麻雀配信に切り替えてやろうか。切り替え。
言うて俺もマージャン会社に休む時間でしかやらんからさ、時間かかる4枚やってねえんだよな。そうだよね、マージャン配信わらわら俺3枚しかやってねえ。すいません、許してください、何でもしますら何でもするとは言ってない。おう、じゃあ搬送に参加しろ。はい。あ、ある。俺マージャンやったとして何喋ってるかあんま分かんないんだけど。いつもねマージャン始めたら、でもマージャン同好会の人たちにボコボコにされるから。強いんだ。強いよあの人たち。